こんにちは、久保です。本日も動画をご視聴いただきましてありがとうございます。このチャンネルではデジタルな世界へ一歩踏み出したいけどどのように踏み出したらよいか迷っている人向けにツールや働き方の情報を発信しておりますので、よかったらチャンネル登録をお願いいたします。前回、前々回とスタジオというツールについてお話をしてきました。で今回もそれに続いてですね、スタジオの基本についてお話ししていきたいと思います。はい。で今回はスタジオの基本ということで、この3つについてお話をしていきたいと思います。でまず1つ目、ボックスモデルというところですね。これはウェブのデザインやってる方だと、まあ、もちろん聞いたことあるお話だと思うんですけども、基本的にサイトを構成する要素はすべて四角形の箱の中に収められているという考え方があります。でこれちょっと後でスタジオ操作しながらお話ししていこうと思うんですけども、イメージとしては上から順々に箱が連なっていく感じですね。もちろん横並びに箱が並ぶこともありますが、まずは基本として上から箱が連なっているんだなということを押さえていただければ OK です。あとはですね、箱の中に箱が入る、ここにも書いてあるんですけども、入れ子構造になることもあります。で、入れ子構造になった場合、外側の箱のことを親と呼んで、中のことを子と呼ぶことが結構あるので、こちらも親要素がとか箱要素がみたいな話をした時には、あ、そういうことなんだなということを覚えていただければ、こちらも OK です。はい、で実際にちょっと箱を並べてみたいと思います。この間ログインしていただいた方はこのページで止まっていただいているか、もしくはですね、すでにアカウント作成していただいている方は、ログインして新しいプロジェクトで、空白のこういうページをまずはご用意ください。でこれですね、箱がどこにあるかというと、この左側の方に、並んでいます。でボックスっていうのがもう普通の箱ですね。でそれ以外にもこういった画像とかテキストの、これも箱みたいなものなので、こちらを並べて作っていくものだと思ってください。で、まずですね、この箱、これ、ここをポチッと押すだけで、ここに登場させることもできますし、これですね、自分でこうやって持ってきて、このオレンジ色が光るところに配置することができます。まずちょっとここに配置してみたいと思います。はい。こんな感じで1個箱ができました。で、続いてですね、またこの箱を持ってくると、どういうですね、ここにオレンジ色の線が出てきて、並べられるようになっています、はい、こんな感じですね、箱と箱が並んでいくよというところがまず、ありますよと先ほどお話ししたところになります。で、入れ子構造にしていくのもどのようにやっていくかというとですね、こちらですね、このサイズを、変えられるので、これ実はですね、ここにフォーカスを当てると、こう横幅が50、縦が50なんて出てるんですけど、ここで例えば100と100みたいに変えていただくこともできますし、あとはここに近づけていただいて、これ矢印、何色か色があるんですけど、緑とか青とかオレンジとかあるんですけど、この青い矢印の時にここを引っ張っていただくと、こんな感じでサイズを変えられるようになってます。でこちらに対して、この箱をこうやって持ってくると、中に入ります。ちょっと分かりづらいので色を変えたいと思います。こんな感じでやると箱の中に箱が入ってるんだなってことがわかるかと思います。で、こちらが先ほどお話ししたボックスモデルの本当に基本中の基本となります。なので、こんな感じで箱をこう重ねていくことでサイトが積み上げられていくんだなってことをまずはここで押さえていただければ OK です。はい。続いて、マージンとパディングですね。でこちらは何かというと、2種類の余白ですねのことを指してます。で余白って何の余白かというとですね、外側の余白のことをマージンというふうに呼んでまして、内側の余白のことをパディングと言ってます。もちろんこれウェブデザインしてる方は当たり前のように聞かれている言葉だと思うんですけども、初めての人はなかなかちょっと覚えづらいと思うので、なるほど、2種類あって外側がマージンなんだ、内側がパディングなんだということを今はなんとなく覚えておいていただければ OK です。で一応ですね、スタジオ上外側のマージンですねっていうのはオレンジ色で表現されます。それに対して内側のパディングは緑色ですね、緑色、ちょっと黄緑かもしれないですねで表現されております。
で、これ先ほどの表で言うとですね、先ほど僕がこのボックスに矢印を当てた時に、これですね、オレンジ色の線になったりとか、これ緑色の線になったりっていうのがあったと思うんですけど、これがですね、マージンをつけたり、パディングをつけたりできるようなものです。ちょっとやってみましょうか。これですね、矢印ここにオレンジ色でピーってやると、これ外側に余白ができてます。まあ、なかなかですね、他に箱がないのでちょっと分かりづらいと思うんですけど、こんな感じで余白の設定ができるようになってます。はい、内側もですね、こうやってやるとできるので、まあ、なかなか分かりづらいと思うんですけど、こんな感じですね、外側と内側とマージンとパディングと設定ができるようになってます。お気づきの方いらっしゃるかもしれませんが、これ上見ていただくとですね、ここにマージンとパディングと数値が入ってます。これですね、僕が先ほど手動でですね、矢印ピーって引いたやつを数値化してくれているものなんですけど、これを例えば10とかにするとここが縮んだりとか、ここもどうですね、ここもこれが200とかにするとこれがちょっと広がったりっていうのがあるので、先ほどの箱のサイズ調整と一緒でマージンとパディングに関してもこの上の部分を使って調整することができるようになっております。はい、でこれゆくゆくまたお話ししようと思うんですけども、このマージンとパディングって、余白をつけるという意味合いで結構ですね、迷われることがあると思うんですね。どっち、この場合はマージンなの、この場合はパディングなのみたいのがあると思うんですけど、それですね、本当に、基本的な考え方として持っといて、もちろんそのケースバイケースっていうのがあるんですけど、一応これを覚えておくと分かりやすいかなっていうところをお伝えしておきたいと思います。でマージンに関しては隣り合った箱ですね、まあ、先ほどで言うと、固要素の、設定、予約を設定する場合はマージンを使っていただいて、外側と内側の箱ですね、いわゆるこう親子関係の、箱の余白の設定の場合はパディングを使っていただくと非常に綺麗に設定しやすいかなというところがあります。はい、今の話をですねちょっと説明するために簡単なものを作りました。でこちらですね、例えばこの左側に余白を設定した場合、もちろんこれって、これに例えばマージン10で、ここのテキストにも同じようにマージン10をつけて、それぞれにですね、この左側に余白をつけることもできます。ただ、ここに対してですね、新たにこうやってテキストを追加したときに、またですね、こちらに対して左側に余白をつけなければいけないっていうことがあるので、先ほどのですね、左側にそれぞれ、この要素自体にマージンを設定するのではなくて、この外側の箱、親要素に対して、この左側に内側にですね余白を設定するパディングを入れてあげると、こういう感じですね、まとめて設定ができるので、非常に設定が楽になるというのがあります。パディングは親子間を設定するのに適してますよというのは、ここに理由があります。であとですね、この例えばこの固要素同士で余白を作りたいっていう場合は、マージンを設定していただければいいんじゃないかなと思います。こんな感じですね、マージンを設定していただくと良いのかなと思います。でこれもですね、それぞれ同じように、隙間を開けたいよっていう場合はそれぞれもうマージンのこの上の部分を設定するよというふうに決まりを作ってしまえば、非常にですね、見た目としても綺麗になるので、これちょっとごめんなさい、手動で設定してるんじゃあれなんですが、これで10で、ここも同じように10というふうに設定していれば綺麗になるかなと思いますので、こんな感じですね、中の固要素同士の設定はマージン、親子関係は、パディングでやると、綺麗に、簡単に設定できるよというところをこのマージンとパディングの中で合わせて覚えていただくとより OK です。ただですね、まずは余白としてマージンとパディングという概念があって、外側の余白がマージン、内側の余白がパディングだよというところだけでも押さえていただければ今回は OK です。最後ですね、サイズの設定についてもお話ししていきたいと思います。このスタジオの中で使うサイズはですね、この5種類があります。でまず1つ目ですね、ピクセルというものがあります。でこちらに関しては固定の単位になります。よくこうデバイスの1ドットあたりみたいな、ところでお話しされることもあるんですけど、が、ピクセルになります。でこちらの特徴としては、ページや画面のサイズに関係なく、その要素のサイズっていうのは変わることが、ないです。はい、今のお話をちょっとまたこのスタジオの中で表現しようと思います。
で、これ一応ですね、外側のこの親のボックスですね、高さを300で、横幅を 500% いっぱいに広げました。で、こちらに中に1個要素を用意して、こちらですね、もともと横が50の縦が50になってます。で、ここを例えば200とかにするとこんな感じですね、この300のうちのこれ200ピクセル指定しているのでこの高さになります。で、これって別に今の状態だとなんか当たり前のことを言ってるんじゃないかなと思うんですけど、この後ですね、他のサイズの話をしていくときに、これが固定の単位だよというところの意味合いが分かってくると思いますので、次にですねちょっと話を進めていきたいと思います。はい、続いてパーセントですね。こちらは親ボックスや、ページとの比率に合わせて変化します。はい、こちらもですね、ちょっとまた要素を追加して見ていきたいと思います。ちょっと色だけ変えさせていただいて、今これもともと先ほどと一緒で横50の縦50ですね。で、こちらに対してここですね、ピクセルというところにカーソルを当てていただくところにパーセントっていうのが出てきます。で、これは今これ高さ 17% で出てますね。で、これはこの親要素ですね、この300ピクセルという高さを持っているのに対して今 17% の高さですよというところですね。で、こちらを例えば50とかにするとこういう高さになります。で、これはこの親要素に対して半分のちょうど高さになってくれています。で、このパーセントのこう意味合いをより分かるためにこの親要素のサイズをちょっと変えてみたいと思います。そうするとですね、こんな感じで左側の先ほどのピクセル指定したのはもう固定の値なので変わらないですが、今のこのパーセントを指定している方はちゃんとこの親要素の高さに合わせて 50% に常になるように変化し続けてくれます。これがですね、先ほどのピクセルとのちょっと違いをお話しする、ところで、一回こちらやっていただくと分かりますよといったところになるんですけど、こちらは固定の単位なので一切動かないです。もうどんなに親要素が、動いても200ピクセルは200ピクセルのまま、こちらの パーセントの場合は親要素に合わせて動いてくれるので、まあ、ここは、そういった形ですね、どっちがいいのかっていうのは、まあ、状況によって書いていただければと思います。まあ、ちょっと今回は概念的なお話なのであんまり、まあ、どういった場合にこうだよみたいなところは、細かくはちょっとお話ししないんですけども、まあ、こんな感じで違いがあるよというところだけ押さえていただければ OK です。続いて、オートというものもあります。こちらは、ボックス内の固要素のサイズに自動的に設定されまして、でこちらは、今お話しした通りで固要素のサイズに勝手に調整してくれるので固要素がないと設定ができないんですね。はい、なので今ここにまたボックスを追加したんですけども、これですね、ここ変えようと思ってもオートが選択できないようになってます。なのでこれちょっとですね、まあ、適当にキュッと広げていただいて、でこの中にですね、サイズをボックスを入れていただくとこれで初めてオートが設定できるようになります。でこちらもともとこの要素がですね50ピクセルに高さが設定されているので、こちらの親要素ですね、これをオートにするとこの50ピクセルに自動的に高さが合うように設定されます。ですので、まあ、これオートを使うときは基本的に、まあ、中のこの固要素に対してサイズですね、しっかり指定していただいて、まあ、先ほどご紹介したマージンとかパディングとか余白の設定も含めて設定していただいた上で親要素を最終的にそこに自動的に合わせる、みたいな使い方を、していく形になりますので、オートは、そういうところで使うんだなってところを、まあ、ここでは押さえていただければ OK です。はい、続いて、フレックスですね。こちらは、比率で、指定ですね。でこちらも先ほどのオートにちょっと似てるんですけども、これもこう親要素の中にあるこう固要素の、ボックスがたくさん並んでる場合にその親ボックスの箱の中の幅をこうどんな比率で満たすかを指定する単位になります。はい、じゃあこちらもですね、実際にやっていきたいと思います。一旦ですね、これもちょっと高さをピーッと伸ばしていただいて、こんな感じですね、広げていただいて、でボックスを、こんな感じで3つぐらい入れたいと思います。で一応色が分かるように
これを交互に色を設定しておけば分かるかなと思いますので、一旦ちょっとこんな感じにして、それぞれこの要素にフレックスを設定していきたいと思います。まずそれぞれですね、フレックスに変えていただいて、でこれフレックスに変えていただくとそれぞれ、最初1になるので、今はこれ1対1対1で、ここ親ボックスの、中の幅をこう分けてるよというような形になってます。で例えばこの上の黒いボックスを2に変えていただくと、ここはですね、この親ボックスの高さの中で、2、これ今1、1なので、全部で4あるうちの2を、つまりまあ半分を占めていて、残りの半分を、このグレーのボックスとこの黒のボックスで、1、1で分けてるよというような感じになってます。ただこんな感じですね、フレックスで指定していただくと、親ボックスをどういうこう並び合うこの個要素同士で、分け合うかみたいな設定ができるようになってます。はい、なのでこんな感じでですね、親ボックスの高さを変えていくと、その中のフレックスの割合に応じてちゃんと2対1対1が保たれた形で調整してくれるようになります。はい、最後ですね、VH ですね、これ何かというとスクリーンのサイズに比例します。これ皆さん例えばパソコンですとかスマートフォンですとか、あとはタブレットですとかで、もうこれもう物理的に違うんで皆さん分かると思うんですけど、スクリーンのサイズが違うと思うんですね。でこのスクリーンのサイズの高さに合わせた形で、設定してくれるものになってまして、この 1VH というのがそのスクリーンのサイズの高さを100と見たときに 1VH はその 1% 分になります。なので 1VH に設定するとどのスクリーンで見たときもその100分の1の高さで表現されます。で、まあ、1VH で設定することはおそらくなくてですね、よく設定するのは 100VH に設定して、どんどんそのスクリーンサイズでも綺麗にですね収まるように、高さがですね収まるように表示しますよというような設定で使うことが多いです。なのでこれスクリーンのサイズに合わせて 100VH にするので、これは親ボックスの高さにあんまり左右はされない形になってます。はい、なのでこれもですねちょっと最後お見せしたいと思うんですけども、ここですね1個要素を置いて VH にするとですね、もう収まりきらない形になってます。これは実際に、パソコンのスクリーンサイズを100と 100VH で見ようと思った時にこれぐらいの高さが実際必要で、でも親要素は今これ343ピクセルしかないので、それにはちょっと収まらない形になっているよというような感じですね。はい、今ですねこの親要素に対してこのオートという設定を入れてみたんですけど、これですね、中のここがですね 100VH になっているので、その 100VH に合うようにですねこの外側の要素が、設定されたので、まあオートはですねこんな時に、こうやって使っていただくと、良いのかなと思っているので、ちょっとまあ最後補足的に、まあ、オートのところもご紹介しました。ではですね、ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。